はい、ということでホテル近鉄ユニバーサルシティのルームツアーをしていきたいと思います。それではスタート。405号室です。オープン。タラーン。あ、カードキーはここですね。じゃーん。近鉄ユニバーサルシティサルシティです。前なんか青かったよね。青だったかな。うん、今回は赤い。こんな感じ。広い ね。ソファーもあってベッドが2個あって広いでございますね。さて何ビューでしょう。3、2、1、じゃん。おお、すごい。ハリーポッター、ハリーポッタービューでございます。イエーイ、すごい。へえ、こんな感じの。へえ、あれが魔法学校ですね。そしてその裏側、なんか隣に良さそうなのかな。あ、あそこマリオじゃん。おお、やっと明日初めてマリオ行けるな。あ、ハリウッドドリーム、あれ乗りたいな、はい、こんな感じです。はい、こんな感じのお部屋でございます。で、バスルーム。じゃん。おお。前回の時と変わらずですね。お、キャラクターエルモと誰だろう。これゾーイなのかな。なんか違そう。エルモと誰かがいますね。これも、これもエルモと誰かがいます。こんな感じ。荷物はこんな感じです。やば。あ、くつろいでいらっしゃる方もいますね。はーい。あとはテレビがあってポットもあります。お茶、あ、逆だ。冷蔵庫、冷蔵庫は冷凍はダメって書いてある。こんな感じで冷蔵庫もありますね。で、ちなみに私たちはここにプラス2泊連泊をするので、連泊する人はここですね、あるカゴを使って、ここの中にバスタオルとかこういう使ったものを入れて扉の外に出しておくと、また回収してくれて、で次の日はその新しいものを玄関に置いてドアノブにかけてくれるそうです。で、あとゴミも縛って外に出しといて良いらしいです。ありがたいですね。聞いてた？あ、そうそう、清掃はなしのやつらしいです。ということで、ルームツアー以上となります。もうね、ここから、歩いてユニバまで、どれぐらいだろう、3分ぐらいなので、めちゃめちゃ近いです。で、朝、そうだ、明日の朝、ユニバが10時オープンらしいんですけど、混み具合によっては1時間とか1時間以上早く開くみたいなので、早く行くことがおすすめって教えてくれました。はい。ということで、このルームツアー、いいなと思っていただけた方は、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。騙されたと思って